幸せ幸せフランセ。これで世界中のお土産が出揃いました。幸せ幸せ、お待たせ。もうクリスマスパーティー待ちきれないんだけど。ルミエール、早く。わかりましたわかりました。それではこの私にお任せください。クリスマスの素敵なプレゼントを。大切なクリスマスある限り、希望は素晴らしい贈り物。まずはみんな大好きなこちらから。可愛らしいキャンディー色を添えましょう。最後はクリスマスの素晴らしい贈り物。ああ、確かに。何をおっしゃいますか。2人の大好きな甘いものがいっぱいあるでしょう。キャンディーにケーキによりより緑。あ、料理がないんだ。え、料理。ああ、私としたことが。大丈夫だよ、ルミエール。そうよ、みんなで用意しましょう。じゃあツリーも飾ろうよ。ナイスアイディア。オッケー、よーし、スペシャルディナーだ。
ズ・ウェイティングクリスマスケイジール。今回は強風のため内容を一部変更してお送りしました。どうぞご了承ください。この後も東京ディズニーシーで素敵な旅のひとときをお過ごしください。 Ladies and gentlemen, we hope you enjoy A Table is Waiting Christmas Cuisine. Due to weather conditions, this performance was presented in an alternate version. And now, please enjoy the rest of your journeys here at Tokyo Disney Sea. Thank you.